なんだなんだなんだ。ドゥドゥダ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 。なんだこれなんだこれなんだこれ。ドゥドゥダドゥドゥダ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 。なんだなんだ。めっちゃめっちゃでかいでかい布団でテンション上がりまくってんな。おう。ドゥンチクダドゥンチク。おっしゃ。ランプだ。電源スイッチがない。スターは自ら光を放つものだと書いてある。こっちもそんな感じかい？巨大な香水ボトルだ。大で四角形。キャップがとんでもなく大きく開けることができない。それは残念。さあ、HP どうだい？ああ、いいね、30。よし、じゃあちょっと。なんか欲しいっつってたよな、誰かが。うわー、ルームサービスだ。シナモンバニー、シナモンバニー持ってねっす。売ってればいいけどね。とりあえず、買い物。シナモンバニーねえわ。メタトンの顔型ステーキは買えないから。とりあえず、グランバーガーいっぱい買っといて、よし、行ってみよう。あ、スキップできるの？本当にどこ？あ、お見事、実にお見事。ストックこういうところ直せるんだね。まあ自慢してみる。ライトカメラアクション。よし。ドラマロマンススプラッター。ポーズ。いやー、なんかまずいな、なんか苦手だな。ドラマチックにポーズを決めた。観客うなずいているカメラに向かって笑って。ダッチ。おっと、ここで抜き打ちテストの瞬間だ。キーボード用意してくれるかな。今回のお題はエッセイ。素晴らしい時には短い言葉が意味を持つものさ。今後のためにエッセイを保存している。 OK、 じゃあポーズ。観客は拍手喝采している。君のエッセイは本当に心がこもっていたね。それじゃあ僕のハートを見てもらおうか。よいしょ。だ今だ。今頑張って打たないと。おメタ飛んだ。メタ飛んだ。これはもう紛れもなくメタ飛んだ。回復しとこうか。この観客はこのブランドが大好きだ。まだまだウォーミングアップだよ。もう一発、もう一回ぐらい投げてくるだろ。よし、もう一回、もう一回ハート見して、もう一回ハート見してよ。もう一回ハート見してよ。それじゃあダンスフロアで君を見てもらおう。これ動き出すだろ。どないせいちゅんじゃん。メタトンだね。そうだね、メタトンだね。すべての攻撃を受けてみせようか。このペースについてこられるかな。打たない、相手打たないことによって。だし、メタトンです。ポーズとって。観客は拍手喝采している。ライトカメラ爆弾。狭い。よしポーズ。観客は拍手喝采している。盛り上がってきたね。おお、入って。危ねえ、危ねえって。グランバーガー、オッケー。必
このブランドが大好きだ。労働基準法を守らないとね、休憩の時間だよ。メタトンだ、荒ぶってる、メタと荒ぶってる。ドラマチックにポーズを決めた。観客はうなずいている。僕たちの関係すっかり冷めてしまったね、ダーリン。もう一度心の震えをしないか。オリア、当たらない。待て、もうちょい、もうちょい頑張って、もっと頑張って、もうちょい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 。あー、腕が、腕がメタトンの腕が、メタトンの腕が。ドラマチックにポーズを決めた。観客はうなずいている。腕が、こんな美しい腕があるのに、足なんて必要、腕なんて必要ないさ。足があるのに、それでも勝つのは俺、僕だ。大丈夫。うわ、あー、それはわかんねえ。いきなり来るもん。参ったな。まだ諦めるには早すぎる。グラシャ、決意を抱き続けるんだ。勝つのは僕さ。よし、メタトンの匂いがする。おいで。おお、激しい。危ねえ。ショーは続けないとね。よし、ドラマ、アクション。くぅ、ライト、カメラ、もう十分だろう。君は本当に人類の破滅を望んでいるのか、それともそんなに自分に自信があるのかい。メタ、あ、しまった。危ねえ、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 危ねえ。グランバーガー、ターン、感動的だね。そうさ、ダーリン、君、生き残るのは君か僕、どちらか一人だけ。だけど君だってもう勝負の行方は分かっているんだろう。しっかり目に焼き付けておくんだ、人類のスターの実力を。おおっ、ああ、ああ、胴体が。それなら君こそがスターなのか。君は本当に人類を守ることができるのか。おお、だ、大か、痛いで、やばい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 。くそ、全然当てらんない、全然当てらんない。くそ、グランバーガー。やばい、えぐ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 い。やばい、やばい、やばい、やばい。ランバーガー、やばい、もう回復ないぞ。
あいた。よし、よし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 。意外と正面、正面、意外と正面来ない。意外と正面、正面、正面。ダークソ、足りない。よいしょ。もうさっきからよいしょぐらいしか言ってないぞ。だ。あ、間違えた間違えた間違えた。やばいやばいやばい。ハッシュパピー。危ない危ない危ない。くそくそ全然当てれ。ダメか。もう視聴率えらいことになってんぞ。おお、この視聴率見てよ。こんな高記録は初めてだ。新記録を記念して視聴者に電話で参加してもらおう。たった一人の幸運な視聴者だけが僕とお話できるよ。僕が地下世界から永遠にいなくなる前にね。さあ、誰が一番に電話をくれるかな。やあ、出演おめでとう。僕たちの最終回楽しんでくれたかな。あ、やあ、メタトン。僕、君の番組が本当に大好きだったよ。僕の人生はとても退屈なんだ。でも、テレビに映る君の姿を見てると、まるで自分のことみたいにワクワクしてきて、うまく言えないけど、これが最終回なんだよね。僕、寂しいよ、メタトン。なあ、こんなに長話するつもりじゃなかったのに。なあ、待って、切らないで。BL? 切れちゃったみたいだね。じゃあ、もう一人繋いでみよう。メタトン、あなたの番組は私たちをハッピーにしてくれたわ。メタトン、君がいなくなったらどの番組を見ていいかわからないよ。メタトン、私のメタトン型の心にメタトン型の穴が開いたみたいだわ。だあ、僕は、わかったよ。ね。みんな、本当にありがとう。ダーリン、どうやら、僕はもう少しここにいた方がいいかもしれないね。なんつった？僕はもう少しここにいた方がいいのかもしれないね。人間の世界には大勢のスターやアイドルがいる。でもモンスターたちには僕しかいないんだ。僕がいなくなったら地下世界は輝きを失ってしまう。決して癒されることのない傷を残してしまうんだ。だから僕の華々しいデビューは延期した方が良さそうだ。それに君はその強さを十分に証明してみせた。おそらくアスゴアオに勝つこともできるだろう。君なら人類を守ることができるはずだ。いずれにしてもそれが一番いい。正直に言うと、この携帯のエネルギー消費はひどく効率が悪くてね。もうすでにバッテリーが切れてしまうだろう。もうすぐバッテリーが切れてしまうだろう。そして、なあ、僕は大丈夫だよ。頑張ってね、ダーリン。そしてみんな、ありがとう。君たちは最高の観客だった。手足持ってっちゃったけど大丈夫かよ。なんとか解除できた。二人とも。そんな。メタトン、大丈夫。よかった。ただのバッテリー切りみたい。メタトン、もしあなたが死んだりしたら、私は、大丈夫。そうでしょ？ただのロボットだから、もし壊れてしまっても、新しく作ればいいだけなので、先に進まないんです。時間をください。バッテリー切れのようだ。これなんか、なんだろうね、やらかした感を感じてるんだけど、とりあえずそのまま行くぞ。あれ、ごめんなさい。ね。
さあ先へ進みましょう。おう、そう、そのじゃあ今からアスゴアオに会いに行くのをね。そのあなたはやらないといけないことが結構ワクワクしちゃうよね、それってね。うんうん。だって本当にやっとあなたはとうとう家に帰れるんだもの。そうだね。ま、待って、そのつまりだから私はただつまりそのさよならを言いたくて、あとなあ、これ以上隠していられない。その私はあなたに嘘をついていたの。一つの人間のソウルだけじゃ結界をくぐるのに不十分なんです。必要なのは一つの人間のソウルと一つのモンスターのソウル。おう。もしあなたが家に帰りたいのなら、あなたは彼のソウルを奪い取らないといけない。あなたは彼を、アスゴアオを殺さないといけない。おう。ごめんなさい。マジか。モフモフ王とも仲良くなって笑顔で帰ろうとしてたんだけど。エレベーター長いよ、長いよエレベーター、だいぶ動いてるよ。開いた。あー、なんか城壁っぽい。おっと、決意満たされない決意満たされなかったけど、ここで一回収録を止めよう。一回ね。メタトン、メタトン、メタトンな。でもな、メタトンな。でもあいつ視聴率上がったからな。まあまあまあ、何か違う道はあったんでしょうが、とりあえず先へ進みたいと思います。